こんにちは。ワールドラバーマーケットのグッチです。今日はですね、最もめっちゃかかってるドライブがかかるコツっていうことでやりたいと思います。これは私のグッチの得意な超回転ループドライブですね。大した回転に対する超回転のかかるループドライブのやり方、グッチとかティモボール選手がよくやってます。そして今回ですね、中国選手が使ってるマロン選手とかチャン・ジーカ選手とかマネット選手がよくやってる相手の厳しいつっつきに対して時間がない時に買う必殺のループドライブ技ですね。そしてもう一つ、スピードドライブと同じ打ち方でループドライブが打てるっていうパワーループっていうやり方ですね。この3つのドライブ、中国選手みんな使ってる。で、ピンチの時の必殺ループ、低いループ、打たれないループ、相手が嫌がるループ、すごいね、もう盛りだくさんでやってますので、ぜひ最後まで見ていただけたら嬉しいです。もしよかったら高評価も押していただけると、そしてコメントもしていただけると非常に嬉しいです。肩幅狭くて上から叩いちゃう、これじゃかかんない、ダメです。なので肩幅より自分の肩幅より広くで姿勢を低くしていただく。でラケット面をかぶせると難しいので、ラケット面をこう垂直にした状態でループドライブをしてもらうのが私たち一般の選手は一番やりやすいループになります。ループドライブのポイントは腰ですね。ここ腰をしっかりどれだけ落とせるかがめちゃくちゃ大事になります。腰をしっかり落とす、腰をしっかり落とすことでギュッとかけることができます。それをループドライブが失敗しやすい方はボールに対して上からタッチするようにしちゃうとダメです。ボールを上から見ちゃうと状態が上がって、こうやって上から叩く形になって、前ティモボール選手とかもそうなんですけど、ボールに対して下の方、ボールに対して上から見るのは×じゃなくて、ボールに対して下の方から見るような感じでループドライブをすると、ボールを下から見ることによってギュッと強いスピンを生むことができます。ボールを下から見ることによってギュッと強いスピンを生むことができます。超回転のループドライブをかけるには、打球点をできる限り引きつけるってことだったりして、ボールできるだけ引きつけて腰をしっかり下に落として溜めるでググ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 で引きつけて、で一気に下からで上、下から上っていう感じでやると、超回転がかかった安定したループドライブが出ます。溜めて下から上、それをループドライブのスイングは面を開け気味にして、下から上、下から上、下から上、下半身と上半身をシンクロさせて下から上っていう感じでやると、簡単にボールが下回転が切れててもギュッって上がりやすくなります。引きつけて下から上、連動、下から上、下から上、下から上、溜めて上、それをそしてドライブの時のこする感じはスピード0、スピン100って意識です。で、感覚的にはイメージ的にはこういう感じでこすれると回転がかかりやすいです。こういう感じ、目開けてこういう感じですね。大体こういうイメージ、こっからこういう感じ、イメージでスピン、こする
超かかるよ、超スピンがギュッとかかるようにするには、お腹ですね、お腹に当たる瞬間にグッ、かけようとして手打ちになっちゃうとダメ、弾いちゃう、回転弱い。なのでお腹に力をグッて入れる、目を開けたまま下から上に上げるときにお腹に力をグッて入れるとスイングが見てください。お腹に力をグッて入れた瞬間にスイングが速くなります。なのでスピンがギャッてなります。じゃあいきますよ。お腹に力をギュッ、うわめっちゃ軽い。お腹に力をギュッ、当たる瞬間に腹筋に力をグッて入れる、グッグッ、こする、スピンっていうのももちろん大事なんですけど、その時にワイパー、車のワイパーさせる感じでクッてやると、そうすると小さく速くスッてするんで超スピンが生まれます。なんで上からバンっていうよりもこっちの下から上にちょっとワイパーを意識する、車のワイパーを意識するようにギュッギュッてやってもらうといいかなっていう感じです。それをやっぱ下から上のスイングがやっぱなかなか難しい方は上から出ちゃう、回転かかんない、ミスばっかり。左手をこうドライブするときに上げてください。左手を上げると、そうするとフリーハンドがこっちに上がると右手が逆にこうなるんですよ。こういう動き、左手を上げると右手が逆に下なので、私グッチーのループドライブって左手結構フリーハンド、結構グッチのってさこうしてますよ。結構フリーハンドを結構使ってるんですよ。こうじゃないですか、グッチー。あとミスが多い方はお尻ですよ。お尻で持ち上げる、お尻でグググググって持ち上げるようにすると、さらにギャッと上に上がりやすくなります。深く高く、こっちを今みたいな感じ、相手のコートに深く高く入るのは効くんですけど、こういうふうに深く送るにはどうしたらいいのか。一つが深く高く、相手コートのバックに深く高く送ることがまず一つ聞きやすいんですけど、強く打ちづらい。なので深く高く送るときはこう長くループドライブと同じように入り方して、で当たったときに長く持つ、ホールド持つか長く持つ感じでグーってループを送ってみてください。そうすると長く持つようにすると深く入りやすくなります。長く持つようにすると深く入りやすくなります。長く掴む、ロング、長く掴む、そうするとで、もう一つ効くループドライブの狙い方が、低く浅く狙うループドライブですね。これ特に上級者、トップ選手がよくやってるそのループドライブが低くて浅いやつ、あれやばいですよね。あれカウンターできない、難しいっていう質の高いループってことで、こう低く浅く、今みたいな感じの低く浅くですね、入れるのどうしたらいいかっていうことなんですけど、低く浅くやるときはちょっと当たる瞬間にループ入った時に当たる瞬間に一瞬で引くような感じ、当たる瞬間に一瞬で引くような感じでやる。スイングスピードを速くして短いタッチで一瞬でクッと速く振るような意識でやると浅く低くできます。なのでティモ・ボール選手がめっちゃうまいですよね。長く深く送るときは掴むようにギューってやる。で浅く低く上級者の時はスイングスピードを速くして一瞬で短いタッチで速く一瞬でこうギュッとかける、一瞬でかける、瞬間でギュッとかけるってやると、ほら今みたいにもっと飛ばなくなる、もっとチってなくて、もっと飛ばなく低く超ループみたいなっていうのができます。これ超いやらしいループ、これなんで、これティモ・ボール選手がこういうループですよね。
じゃあこれは現代卓球の中国選手が非常によく使ってるライジングループっていう速い打点のループドライブを皆さんに紹介します。必殺のループドライブです。これ今めっちゃ入ってるんですよね。どういうのかっていうと、切れたツッツキとか鋭い、今ツッツキがドンってこういう深く速いツッツキが多いのでレシーブで、なのでさっきみたいに超回転ループで引きつけてかけることが難しくなってますね。レシーブが速い、深い、鋭いので、引きつけられない、時間がないで、そういった時にも時間がない時に超有効のループドライブ技になります。こういう感じ。これ打点が本当とにかくまず最初大事なので、打球点なので、これを深くて速いツッツキ来た瞬間にタタンライジング、タタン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 、この練習してください皆さん。タタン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 、このタタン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 で、しかもそんなに難しくないっていうことですね。超回転ループができない人はこっちの方をやった方が覚えやすかったりします。これ打点が上がってる途中だと、こうボールが跳ねたボールって結構やっぱ上に上がろうとする性質がこうあるんですよね。上に上がろうとする、跳ねた瞬間上に上がろうとする。でこの性質をうまく利用してみてください。下回転が入ってるじゃないですか。下回転入ってるからその分やっぱ落ちちゃうのですが、その下回転がこう落ちちゃう分だけ、下回転の落ちる分だけをスイングをちょっとこう少しこう腕をちょっとだけこう足す、少しだけこうちょっとプラスするだけで持ち上がっちゃうっていうことですね。このボールのこう上がる力を使ってもらうっていう感じですね。だから超回転ループほどかける感覚がなくてもループがしやすいっていうのがポイントになります。下回転で落ちる分をちょっと前腕でちょっとこう足してあげるような感じですね。ちょっと前腕で足してもらうようにタタンタタン。鋭いツッツキに対してタタン落ちる、タタン腕だけでいってるんだけど持ち上がんないよって方はこれこう姿勢を落としてください。落とすとタタンってしやすくなります。姿勢を落とすことでこうタタンってリズムでこうやって上がりやすくなる。タタンってリズムでこうやって上がりやすくなる。姿勢を低くしてタタン、姿勢を低くしてタタン。でどちらかというとこれはラケットを逆にライジングループやるときは下から振っちゃダメです。どっちかというと下に振っちゃうとボーンってこういう中途半端になっちゃうので、ラケットは下じゃないです。もう上から台のこの上の方から入っていただいて、で姿勢だけ落とす、姿勢だけ落とす。これでやるとタタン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 、これでタタンタタンっていう感じでやるとうまくいきます。1つ目、超回転ループ、ライジングループ、バウンド直後姿勢をしてタタンタタンタタン。相手の椅子をピンチの時にタタンってやって必殺ループ、必殺のライジングループにする、自分の武器に変える。なのでライジングループはこう低くも送れるって感じですね。低く送りながら相手の時間を奪いながら、しかも回転がかかりながらライジングでいく、速いタイミングで来ながらドライブ上回転がすごい入ってるっていうので、相手がしたらリズム取りにくいですよね。ライジングなのにめっちゃかかってるっていうドライブのイメージがないですよね。引きつけてかけるっていうのはやっぱかかってるイメージがある。グーってやればスピン、もうタタンタタンのイメージでかかっちゃうっていうのは相手がするとリズム取れないですよね。速いタイミングなのに中かかってる。
なんですけど、3つ目最近多いのがトップ選手とかでよくやってる、これちょっと少しレベル高いんですが、スピードドライブをこう普通に打ってるじゃないですか。でこのスピードドライブ打ってるこの振りの中、スピードドライブの振りの中で途中でパワーループに変えるっていうやり方ですね。スピードで打とうとしてる時に、ちょっと思っているボールが低く来たなとか難しいなと思った時とか、ちょっと急にスピードドライブの振りからパワーループみたいな、スピードドライブの打ち方でループするみたいな感じで質の高いつなぎですよね。上級者のあるこれ質の高い、これができるから上級者がすごいですね。スピードドライブとパワーループみたいな感じで同じ振りで回転だけにこう変換させてつなぐっていう技ですね。下回転落ちるときにパワーループですね。いいけど、いいサーブがやっぱ YG とかバーン厳しく返ってきた、それをやっぱレシーブ良かったんでこうドーンっていっちゃうと、これ中級者ですね。もう打とうとして入らないドライブじゃなくて、上級者は YG サーブ出して厳しいつつぎがこう返されちゃったで来た時にパワーループみたいな、ループに変更みたいな、パワーループみたいな、ループに変更みたいな、低くも送れるという上級者のその仲間入り果たすか果たさないかの差だと思います。なんでイメージ的にはつつき打ちでスピードドライブを打つときは、感覚的にはこうボールの斜めここら辺なんですね。スピードドライブってここら辺斜め上をこう掴むように、斜め上を掴んでこするような感じでやるとそうするとスピードドライブが出やすいんですけど、なのでこのままいきますよ。下回転に対して斜め上を掴んでこする、そうするとこういう感じのスピードドライブが出ますよね、イメージでこの時同じ振りで入るんですよね。斜めを掴むボールの後頭部を掴むのが一緒で、この時に当たる瞬間が大事で、当たる瞬間にこのパワーループは薄く取って薄く取って離すとループになります。パワーループチッっていうパワーループ、薄く取って離すようにするとパワーループが出ます。いきますよ。こすりに行く、斜めをこすればスピードドライブで、薄く取って離すようにすればクッてやればパワーループが出るということですね。いう感じですね。スピードドライブが来そうでパワーループ、スピードドライブが来そうでそのままスピードドライブと、スピードドライブが来そうでパワーループ、薄くこするっていうようにするとパワーループ。であとは気をつけてほしいのは姿勢だけ。姿勢はやっぱ低く姿勢を落としながらやると成功しやすいので、これも超回転ループはやっぱ下から取った方が超かかるんですけど、このパワーループはスピードドライブと同じ感じでいきたいので、上からはちょっとやりすぎ掴んじゃう。なのでちょっとボールと一緒ぐらいの高さぐらいのイメージですね。目とボールが一緒ぐらいの高さぐらいのイメージでスピードドライブの雰囲気でパワーループですね、がいいかなと思います。でこのパワーループの失敗しやすいのは超ループドライブみたいに超回転ループみたいに引きつけちゃうと失敗しやすいです。なのでスピードドライブと同じ打点を意識してください。頂点ぐらいですかね。頂点ぐらいでいってもらうと成功しやすい。でスピードドライブと同じようにスピードドライブにパワーループでスピードドライブと同じようにスピードドライブにパワーループ。この時姿勢を落とすようにすると球が上がりやすくなります。超回転ループドライブは体の横まで引きつけてかけたりとかしたんですけど、でもパワーループはスピードドライブと同じタイミングがいいので、体の斜め前ぐらいで掴むようにすると成功しやすいです。体の斜め前、これがパワーループの成功しやすい。
このやっぱスピードドライブと同じフォームで入るっていうのがポイントになります。スピードドライブのその振り方ですよね。なので下から振っちゃうとダメなので、このパワーループは下から振っちゃうとループっぽくなっちゃいますし、なのでスピードドライブの感覚、ラケットをこうちょっと後ろに引くような感じから行ってもらうといいのかなっていう感じ。スピードドライブ行きますよって思ってる中にループみたいな、スピードドライブがっていう感じでループっていう感じでやると効きます。打てませんでしたっていう感じでループにしてもらうのがそういう感じでやるとめっちゃ効きます、パワーループが。だからそうするとスピードドライブとパワーループが、そうするとスピードドライブも効きますし、そこにこう同じフォームでループがあるとさらに嫌ですね。だからこのパワーループって結構上を掴んでるので低く送りやすいんですよね。ループドライブの低く送るので相手にも強打されづらいというメリットがこのパワーループにはあります。で超回転ループはループ行きますよっていうのがバレちゃうんですけど、最近はもうループドライブ行きますよっていうのがならないようにやってる人も結構多いんですよね。とても特に上級者の方スピードドライブの打ち方でループをやりなさいっていう感じの指導されてる方もいますね。よし、1つ目、超回転ループ、ライジングループ、バウンド直後姿勢を低くしてタタンタタンタタン、スピードドライブが来そうでパワーループ、スピードドライブが来そうでそのままスピードドライブとスピードドライブが来そうでパワーループで、超回転ループはこれ例えば頭突きが切れてる切れてないとかあるじゃないですか。切れてない頭突きはどうしたらいい、切れてるのはどうしたらいいなんですけど、これ超回転でかけることによって切れてても切れてなくてもそんなに気にならないっていうのが正直本音ですね。なのでこれ超回転ループのやり方をやってしまうと、意識してやれば切れてる頭突きに対しても同じように蹴ってやれば持ち上がるし、切れてない頭突きでも超かければ同じように上がります。これが上から弾く形でやっちゃう、かけないでやっちゃうと切れてない時もオーバーミス、切れてる頭突きに対してはネットミスっていう感じになっちゃうので、超回転をかける意識、この打ち方をしっかり覚えたら頭突きが切れてる切れてないのが気にならず打てるようになります。相手のこっちだけで全部上書きしちゃうって感じですね。ループドライブが一番覚えやすいのはやっぱり下回転を切ってもらった、頭突きを切ってもらったものをループするっていうのが練習になりますね。頭突きが切れてないとループしづらいので、相手の頭突きが切れてないのにループする、そうするとスピードドライブみたいに当たっちゃってミスが増えちゃいますので、なので頭突きが切ってもらったやつを持ち上げる練習、そうするとループドライブのこの3つは非常に覚えやすいです。で今度切れてるやつ、さっきの超回転のループドライブはやっぱ相手にバレやすい、です。私もバレてていいから使っていますけどね、サーブ出して超回転ループをやるときは中途半端に速さを出すと速く返ってくるので、パパーンと高速卓球の中に入っちゃいます。中途半端に速いようにするとタタタタタってなっちゃって私はダメでした。なので私は試合中よくやってたのが、もうサーブ出すときに超回転ループするときに遅く高く深く送る練習、バックの奥深くにゆっくり遅く高くで超回転だけギヤッっていう回転だけギヤッで、遅くて高ければ高いほど私の場合は効きました。遅くて高い方が相手ももちろんパンって打ってくることもあると思います。相手にもバレちゃう、ループしてるってバレる。だけど遅くて高くゆっくり超かかってる球って相手からすると返すことは多分できる人も結構多いですね。中上級者で返せるんですけど、返されるけど返してくることを待ってればもう結構時間があります。結構時間、これが超回転ループがちょっと早めに打っちゃうと次返された時にタタタタってなっちゃうから強い人の舞台になっちゃうんですけど、これを遅く高く深くゆっくりうわーで、その後相手がブロックでポンともうブロックとかミートでパンってやってくることを待って、そうすると待ってるんですよ、時間があるんで。フォアハンド主戦なんで特に自分のフォアで待てる時間があった方がいい
なんとか返し、相手がこうパンってちょっと弾き気味に返ってきたとしても次待ってる感じっていう感じですね。なので結果的に自分は時間あります。3球目は遅いからゆっくり送って時間稼いで次ドンみたいなことがめっちゃしやすいです。それを皆さんのドライブの中にこのループドライブがあるともっとドライブの安定度が増えますので、ぜひやってみてください。ありがとうございました。